じゃじゃん、ダイソーで毛玉取りクリーナー買ってみました。早速使ってみたいと思います。毛玉がこんな感じでついております。平たい面に置いて真ん中を当てるようにスイッチオン。結構よく取れました。見て、100円でこれぐらい使えるんだったら、とりあえずちょっと毛玉取りたいっていう人には十分なんじゃないかなと思います。サイズもこう手に収まるぐらいで、片付けとく分にも、場所取らなくてねいいと思います。冬の衣類は結構ね毛玉になることが多いので、1個持っとくと便利なんじゃないでしょうか。あ、惜しかった。おすすめです。なかなかいいんじゃないかなと思いました。まあ、ちょっと注意点は、なんか立て付け100円なりの商品で、機能としては十分なんですが、このここ外したりここ外したり電池入れたりするときにちょっと手怪我する可能性を、感じました。この側面をして開けると、こういうの電池の入れ方間違ったら致命的ですからね。しっかりここに書いてあるんで、見てやっていきましょう。こっちがマイナス、お、なんだこれ、結構難しいな。まさかこれが難しいとは。これでわ、危ねえ、壊れる。危ねえ、接点が微妙だぜ。ここら辺はちょっと100円クオリティを感じるところですね。これ失敗すると手怪我するやつですね。これ気をつけた方がいいです、絶対。よいしょ。マイナス。まあ私が不器用なだけかもしれないんで、そうだったら、ごめんなさい。よいしょ。戻してと。ね、この蓋だけ外して、よいしょ。スイッチオン。しっかり動きますね。ではちょっと毛玉のある洋服を持ってきたいと思います。不器用な人は注意深く使ってみてください。それ以外の点については、チャチー、まあ、100円なんでね、文句言っちゃいけないですけど、チャチー以外はいいんじゃないかなと思います。使用上の注意などをよく読んで使えばさらにバッチリだと思います。総評、結構いい、思ったよりもいい、かなりいい、いい感じ。呼吸なやつには使わない方がいいかなと思います。それではさよなら。これ映ってっかな、このパーカーのポケットの部分だけ今からやってみたいと思います。それ以外の部分も結構しっかり、毛玉がついてますね。まずは床にまっ平らに置いてやっていきたいと思います。これね、でこの真ん中の部分だけ当てるようにクリクリとやると、あれ、なんか結構取れるぞ。思ったより全然取れる。あれ、これいいんじゃね。いや、これいいよ。なんか想像していた以上に軽い感じで取れてく。なんかモーターが回ってる、なんか焦げてるような、なんかちょっと臭い匂いがするけど、まだ大丈夫でしょう。
いや、これやってるとなんか無言になりますね。一人でやってんだから普通無言だろうって話ですからね。OK。 いや、これすごいよ。ほらほら、見て見てって見えんのかな、これ。ここの、ま、ポケットの部分のサラサラ具合とこちらのザラザラ具合、違いがよくわからないような気もしますが、とりあえず100円でこのぐらいやってくれて、こんなにパッパーと取れるんだったらもう十分だなと感じました。まあ、あ、やばい、しまった。ハケがこの中に、掃除用のハケが入ってるのにそのままやってしまったちょっと、ね、慌ててやるとそんなことになるんで、皆さんは注意してください。一応ね、開けてみようか。よしと、下に引くのかな、ん、感覚的には分かんないの。下に引くで合ってるような気がする。違う、ん、これをして外して、ん、どうだ、どういうことだ、こうだ手間取りましたが、今の短時間でこれだけ取れました。結構取れてます。で、まあ、これを使ったりして、まあ、使ったとこにはこうシャッシャッシャーと掃除できるようになってるみたいです。一回戻しましょう。付けの悪さは100円な感じがありますね。